った。泣いても笑っても、これが最後。俺のありったけを、あいつらの思いを、全力で、もう二度と見ることのできない未来の話を、またいつか出会えたら、その続きを。もう、この目には何も映らないけれど、俺さ、最後まで精一杯やったよ。だから、もういいよな。未来の話を、笑ってできることの幸せが当たり前になるような、このどうしようもない不安を、暗闇を、この先の子たちに残さないように。それがつなぐってことだから、俺もつないでもらったから、今度は俺の番。